あ、そうか。確かに。あんまり上げない。18度って寒いんじゃない？まあ暑いですか。うん、っていうか、どうせかな。外どうなんですかね。なんか、そうだったら、今日は。そうですよね。明日また同じ朝が来て、明日また同じ空を見て、一人が明日を眺めている。とはに変わらぬこの空の下。ちょうだいなの。あれ、恥ずかしい。はい、真前の感想、今日の意気込みを。今日の意気込み、はい、どうしよう。今日の意気込みは、とにかく、ブリブリへ頑張ります。ブリブリ、はい、よくできました。そうね、はい、もう知っとるとか考えない。そうですね、ブリブリ、ブリブリね。そう、歌詞にしたという素敵な歌がございます。今回コンサートするにあたり、ぜひ歌ってほしいと私の方からお願いをしました。なので、さ、まずはナチさんの歌を聴いていただきたいと思います。それではナチみなみさん、拍手でお迎えください。お願いします。はい、こんにちは。こんにちは。オープニングアートを務めさせていただきます、ナチみなみです。よろしくお願いいたします。これからソナという私が作詞した歌を聴いていただこうと思うんですけども、その前にちょっと、私の軽く自己紹介と、あとソナの歌について少しお話をさせていただきたいと思います。ですね、実は私は5人の子供を育てました。おお、それでもうすぐ、ね、2月に5番目の孫が生まれるおばあちゃんです、ね、見えないでしょう。そう、今日はね、こんなフリフリしたね着てるんですけど、意外と年取ってるんですよ。それで、私はね、子供が大好きなので、女優業の傍らで、放課後デイサービスで指導員をね、さっき紹介してもらったようなね、やってるんですけれども、そこでね、出会ったとても印象に残る少年がいました。ちょっと前の話になるんですけれども、とても可愛くてね、とても感情豊か でとても活発なね、男の子のソラ君っていう子がいたんですけれども、ちょうどね、その頃はね、小学校6年生だったんですね。で、もうすぐ中学校だね、制服買った、なんかいつだっけ入学式なんて言ってた時に、ちょっとね、病気が悪くなってしまって亡くなってしまったんですね。で、ところがね、そのソラ君にはリク君という、とっても仲良しでいつも一緒にいた大親友のね、同級生の、お友達がいました。で、リク君はね、今もう高校生になったんですけれども、高校生になった今でも、まるでね、ソラ君が生きているかのように心の中に温めて過ごしている、とても素敵だなって思いました。私もね、そんな風にね、ソラ君のことを忘れないでいたいなと思って、この歌を作りました。で、今日はその私の働く放課後デイサービス、埼玉市にあります放課後デイサービスハッキーっていうところから3人の先生が、このコンサートのサポートスタッフとしてね、お手伝いに来てくださっているので、ご紹介したいと思います。先生たち、かわいい。じゃあ奥から寺地先生。イエーイ。原先生です。最後ね、これからね、ソラ君のね、ソラの歌を歌おうと思っているんですけれども、このまま先生たちがね、歌を盛り上げてくれるというのでね、ね、どこかでソラ君を聴いていてくれたら嬉しいなと思います。で、ね、先生たちがコンサートの間ずっと皆さんのそばにいてくださるので、安心して最後までコンサートを楽しんでいてください。はい。おはい、ではそれでは聴いてください。夏みなみの歌です、ソラ。
素晴らしかったですね。じゃあ拍手。
そしてみさんも素晴らしかったですけどね、参加してるみおこさんたちの元気も素晴らしいですよね。もう今日がとっても素敵なコンサートになることは間違いないなと改めて実感をいたしました。今回神風船さん10周年は失礼いたしました、風船さんです。準備は余計でしたね。風船さん、10周年を迎えたのはこれは NPO になってからということですよね。Thank you.
私がチーズと言えばいいですか。